はい、こんにちは。エスペルと申します。この動画は VR でダイエットをしたい方だけではなく、ご自身が使用しているアバターをもっとダイナミックに動かしたい方にもおすすめです。VR 音ゲーは楽しくダイエットをするのに非常に適しています。没入感たっぷりに全身を使って音楽に乗って楽しくプレイができるからです。これからお話しする体の動かし方は VR 音ゲーの中でも人気の高いビートセイバーのプレイで説明をしていますが、新スライダースやアゲインストなどの他の VR 音ゲーでも基本の部分は変わりません。ダイエット結果として私はフォーマルな服がブカブカになったので全部仕立て直しました。普段のプレイで私がどれくらいカロリーなどを消費しているかというとこんな感じです。Apple Watch で初めて計測してみました。1時間20分プレイで600キロカロリーの消費なので1食分くらいでしょうか。でもプレイ中の心拍数は170くらいなので有酸素運動を通り越して運動負荷としては限界に近い数値ですね。平均心拍数は曲の合間に少し動いている時間も含むので低くなっているのかと思います。皆さんは有酸素運動の心拍数に近い数値でプレイいただければと思います。また VR 音ゲーのダイエットはジムに通い続けるよりもずっと安いです。人気の VR 機器のオキュラスクエスト2の値段も37,000円くらいなので、ジム通い5ヶ月分くらいで元が取れるのではないでしょうか。VR はジムの行き帰りの時間も必要ないので気軽にプレイできます。ダイエットを VR 音ゲーでするにはいかに大きな動きをしつつノーツを切っていくかが大切です。つまりは全力で音楽に乗ってプレイするのです。大事なのは全力で音楽に乗ってプレイすることです。大事なことなので2回火力。後ろの動画みたいな感じです。普段プレイをする際は腕もしくは手首のみでプレイをしていると思います。でもそれだと消費カロリーは大したことがありません。腰でリズムを取り足でステップを踏んだりすることで曲中ずっと全身で動き回ることになり運動負荷をかなり上げられます。なのでダンスができる人はダンスをしながらノーツを切ってください。でも皆さんの中にはそもそも音楽に乗って身体を動かすってどういうことと思う方もいるかもしれません。大丈夫です。この動画はそもそも VR 音ゲーをプレイしながら音楽に合わせて体を動かすってどういうことという方向けです。まずは音楽に合わせて腰でリズムを取るという基本から始めましょう。ここからは実践編です。徐々に動きを大きくするために段階を追って説明します。でもその前に家族が部屋に入ってこないようにドアに突っ張り棒など工夫してくださいね。全力で動いているの見られるの結構恥ずかしいです。ではまずは皆さんがやってるであろう腕から先駆けできる動き方からどんな感じに体の動きが徐々に大きくなっていくのか見てみてください。VR 音ゲーをするときはこんな感じで主に手首で切りつつ腕から先だけでプレイします。上級者になればなるほど最小限に手首だけできるような切り方になります。ですが私たちの目標はカロリー消費なので可能な限り体全体で動きましょう。でも体を動かしながら切るときでも最終的には手首を使って切ります。大きく体を動かした際の最後の調整をするのは手首です。手首を使えるようになると体の後ろでノーツを切ることも可能です。音楽の基本は腰でリズムを取ります。1234と表示のリズムに合わせて腰を右左に動かしつつノーツを切ります。その際は重心をつま先側にしてかかとに重さをかけないでください。これで軽やかに動けるようになります。今後の動きすべて重心はつま先側にしてください。プレイしながらできない人は一旦ゲームから離れて日常で聴いている大好きな曲に合わせて腰をリズムに合わせて左右に振ってみてください。リズムは腰で取るのは音楽の基本なのでぜひ覚えてください。今度はリズムに合わせて足を動かしましょう。拍子に合わせて2拍ずつ使って右、左、右、左と交互に動かしてステップを踏みます。例えば4分間の曲中ひたすらに足を動かし続けると考えるとこれだけでもかなりの運動量があるように感じられませんか。
もう少し動きを複雑にしてみます。足を左右に動かすことができたら、今度は2拍目と4拍目の時に少し膝を曲げてみましょう。あくまで今回は2拍目と4拍目にしているだけなので曲によって変わります。リズムのアクセントになる部分で曲げてください。サイドにステップをしている際に1、2、3、4と均一にステップを踏んでいると思います。ですが、リズムを取る際には、リズムを均一に取るのではなく、拍と拍の間隔の中でも、メリハリ、緩急をつけた方がより音楽に乗れます。左右に歩くのではなく、左右に跳ねるイメージです。具体的に言いますと、2と4拍目の最初に足を動かす際に踏ん張る方の足の膝と足首の力を使って一気に跳ねるように反対に飛びます。1、2、3、4ではなく、1、2、3、4という感じでリズムに合わせて体の動きにも強弱をつけます。足をより使うので負担が高まります。メロディが少しゆったりめな時に使いやすい動きです。また、3拍子の曲では1拍目にリズムのアクセントがあることが多いので、1拍目に跳ねて2、3拍目は流れに身を任せているとうまい具合に曲とマッチした動きになります。こちらの動画の最後に3拍子の曲をプレイしていますが、そちらで実際の動きは確認してみてください。2拍ごとに右、左と重心を移動させますが、1拍ごとに体を動かしたい時には片方に重心を残してもう片方の足だけを動かすということも大事です。ノーツは横4レーンで流れてきます。左側にノーツが集中する際に右側にステップしてしまうと、ノーツから体が遠くなりきりにくくなってしまうので、重心は常に左側に置いて移動をしないようにします。また、ノーツが速いフレーズでは、重心を片足に固定して、重心がない足でステップを踏み続けると切りやすいです。曲のいわゆる決めの部分では、ジャンプをして大きな動きをつけると楽しいです。決めの部分とは、主に B メロからサビへの境目や小節の4拍目などのメロディが変化する部分です。また上に配置されている切り上げノーツを切る際に小ジャンプをするのもありです。ジャンプをすると一気に躍動感が出ますし、足全体への負担もかかります。ジャンプをするときは曲の中でテンションが最高潮に上ったタイミングでするといいです。後ろの動画では分かりやすいようにジャンプを常に4拍目にしているだけです。多用しすぎるとアクセントも何もあったもんではないですね。アクセントの時などに体の横の部分を前にした状態で切ります。これは左のノーツを切るときに左を向きながら切るだけではなく、右側のノーツをあえて体は左を向きながら切ると腰回りのひねりが良い感じになります。後ろの動画は横向きながら切るという動きを分かりやすいようにしていますけど、体をひねるというダイナミックな動きなので、その時にはジャンプをしながら行うのも楽しいです。さらにただジャンプをするのではなく連続するジャンプの時は交互に足を交差させたりするとより楽しく体に負荷がかかります。ここまで動ければ体全体で乗ってプレイしているようなものです。あとはノーツの合間に腕を回したりしてもより音楽に乗ることができます。手首だけでセイバーを回す場合には1拍の空きがある場合、腕全体でセイバーを回す場合には最低でも2拍程度の空きがないと振り切れないので注意してください。トラノーツに限らないのですが、例えば右手を右側に振った場合に体には反動で左側に力が働きます。それを利用して左側に跳ねるような動きをするとリズムに乗った表現ができます。こちらの動きは動画の最後の3拍子の曲にて行っています。曲の最後やアクセントになるところなどの要所要所に適当に思いのかっこいいポーズを決めましょう。私はよく謎ポーズを決めています。身体の動きを止めるというのは運動的にとても負担になります。曲の終わりは楽器の音が終わるまでポーズを解いてはいけません。曲によっては数秒以上あるので地味に辛いです。動作の緩急は音楽に乗るのにとても重要です。体を左右に動かすということは、ノーツに近づいたり離れたりしながら切るようになります。
最初は慣れないかもしれませんが、徐々に慣れてきますから安心してください。あなたの持っているセイバーは想像以上に長いです。本来、セイバーが真ん中に立っている状態では、腰前に手を置いている状態で、右上左上のノーツを切れます。動きながら切るときには、手首は本来の立ち位置の腰から胸前付近に常にあるようにしようとすると、ノーツが切りやすいです。動画のように、手首は真ん中の立ち位置の前に置くことを意識しましょう。また、動きながら切る際には、ノーツは近づきながら切る方が難易度が高いです。近づきながら顔の目の前にあるノーツを切ることを想像していただければ、なんとなく理解いただけるかとは思います。手の動きがかなり制限されます。なるべく体から離してノーツを切るほど体をよりダイナミックに動かすことができます。これはノーツを切る際の反動、慣性力が逆方向に来るので、ノーツから離れる方向に体が動く方が自然だからです。あえてステップをしながら近づきながら切ったり遠ざかりながらダイナミックに体を動かしたりは、皆様の音楽へのアプローチの仕方次第です。体全体でリズムに乗ってプレイしていても、腕から先はノーツを切ることに集中してください。逆に言うと、体は音楽に乗って適当に動くけど、腕から先だけはプレイに集中して繊細に切るということです。今までの動き方の実践をする時の譜面は、こちらのドラムの単調な4拍子のリズムで切っていました。これを今の私が全力で楽しく切るとこんな感じです。リズムだけでも楽しくプレイできるようになれば、多分音ゲーダイエットもだいぶ進んでいると思います。全力で音楽に乗ってプレイする前に、まずドアの鍵を閉めて、窓のカーテンを閉めて、絶対に人に見られない環境にしてください。羞恥心を捨てるのが一番重要です。あなたは即興の創作ダンスを音楽に合わせてみんなの前で踊りなさいと言われて踊れますか？ VR 音ゲーで乗りながらプレイしているのはそれに近いです。絶対に他人に見られないというのは、音楽に全力で浸れるようにするための条件の一つです。かっこ悪くても全然構いません。ただただ自分が楽しければそれでいいのです。一般的な曲の曲進行は予定調和とたまにある裏切りにより成り立っています。A メロの次は B メロ、そしてサビ、ちょっとした裏切りに2番の A メロはちょっとコード進行を変えていたりと、少しだけかっこいい洒落た展開にしていたりしていますよね。例えばクラシックコンサートってプロが演奏するので、素人でも予想できるような曲進行でミスなく進んでいくので、心地よくなって眠くなっていきますね。でも寝てる人にムカついたクラシックの作曲者が叩き起こすための曲を作ったりとかもしています。それぐらい音楽というのは大半の予定調和とほんのちょっとの裏切りで曲が作られています。なので大半の曲は予定調和の元に成り立っているので、気持ちよく音楽に乗りながらプレイしていれば、あなたのノリに間違いがないです。動画最後のプレイは曲の選定に曲の一部分しか聴いていなくて、譜面は初見なので、それでもどれぐらい見知らぬ曲に乗れるかがわかるかと思います。 VR 音ゲーをプレイするとき、曲、譜面作者、プレイヤーの3者が協力して最終的な VR 音ゲーでのパフォーマンスを決めます。評価の高いカスタム譜面はしっかりとリズムとメロディーのノリに合わせて譜面を作成しています。基本的にはドラムとベースのリズム帯に合わせたり、メロディーに合わせてノーツを配置していて、時折曲の決めに合わせてノーツを配置します。ノリノリで決めるところは両手を同時に上下させたり、一定のリズムを刻むような曲では片手ごとに間断なくノーツを配置したりと、譜面制作者はプレイヤーがいかに気持ちよく切れつつ難易度を上げていくのかを前提に作譜しています。なので曲さえ知っていれば君のところで視線を完全に横にしても意外とミスなくプレイできたりします。これから今までのことを踏まえ、全力で音楽に乗って2曲プレイします。1曲目はロック系の激しい曲を30秒ほど、2曲目は民族音楽系の3拍子の曲を2分ほどプレイします。今までの体の動かし方を実践しつつ、さらに応用しています。全然ジャンルの違う曲でどのように音楽への乗り方が違うかご覧ください。
2曲とも曲選定で2、3回聴いただけの曲で譜面は初見です。なので、曲展開の予測と譜面制作者を信じてプレイしています。初見の曲でもこれくらいは動けるので、好きな曲ややり込んでいる譜面ならもっと楽しく動き回れると思います。以上で本講座は終了です。ご覧いただきありがとうございました。このまま最後の実践プレイもご覧いただければ幸いです。それでは実践プレイをどうぞ。